いやー、やっぱすごい削れるよこれ。何ですか？これこれヤスリなんだけど、いやこれがねすごくよく削れてね楽しいんですよ。あれもう始まってるわかんないどのタイミングで始める気なのかが開目見当つかんですもう無理だねこういうスタートするとね。はい、皆さんこんにちは、地球の模型南條です。はい、今日もとっくん来てくれてます。よろしくお願いします。はい、今日はですねこのうさんくさい演技から始まってるわけですけど、このヤスリがすごい削りやすいんですよ。これホビーショーに行って峰島さんのブースに置いてあったんですけど、誉れヤスリって言います。これがですねすごくいいヤスリでして、でこれをもう口説きに口説き倒して、ぜひちょっと今回紹介させてもらいたいと、峰島さんにお願いしたところ、なんとこれ P2 の中目中目っていうんですかね、のヤスリ、なんと峰島さんにご協力いただきました。ご協力いただいてもらったってことですか？イエーイすごいありがとうございます。ありがとうございます。しっかりと宣伝させていただきます。すごくないですか？いやー、太っ腹だなと思って。ありがたいですね。それかまあ俺が相当しつこすぎたからもうあげるから帰ってどっちか分からないけど、いやありがとうございます。はい、もう本当ね今のは冗談ですからね、もうでこのヤスリがですね、この目の細かさですよ。で本当にまっすぐの板でできてる、こうでそれに一個一個均等な感覚でちゃんとこう目がついていて、非常に削りやすいと。でこれがなんととっくん90歳のおばあちゃんが一本一本手打ちなんですよ。これすごいですね。すごいでしょ。いやー本当に。なので1回生産されるとその時バーッと売れちゃって、でしばらくまた手に入らなくなったりとかする貴重品なんですよ。峰島さんから出てるんですけども、もう見かけたらぜひ買った方がいいですね、本当に。で、何がすごいって言って、いっぱいいろいろあるんですけど、もちろんプラスチックは削れますし、で木材も削れますし、あとは、鉄とかステンレスとかああいうのもいけます。で何が一番すごいかっていうと、ここでこの削ってる感触がね、もうめちゃくちゃ気持ちいい。もう何のストレスもなくガリガリ削れてる。でこの表面が特殊加工してあって、これ削れてるの分かるね、これがこうやってやるともうあっという間取れちゃうっていう、目詰まりしにくいんですよ。ほらすごいでしょ。これはもう一生もんですよ。でこれを峰島さんのブースに行ってめちゃくちゃ口説いたのにも理由がありまして、これがですね今実はすごく人気があって、品切れ続出のお店が多いんですよ。でなかなか手に入らないと。でなぜにこんなに売れてるかと言いますと、これプラモデルにも使いと思いでしょ、僕もそうでしょ、実はですねミニ四駆のある場所に使ってるんですよ。ミニ四駆？そう、ミニ四駆意外でしょ意外でしょ。ミニ四駆のどこだと思いますか？なんだ、でも普通にボディとか削って、もうボディなんか使わないですから、ミニ四駆もう普通のボディに乗ってる方が珍しいですから今。マジですか？なんだろう、もうシャーシとかねいろいろ使うと思うでしょ。はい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 。これね実はね正解タイヤなんですね。そんな顔になるのは分かるそんな顔になるだから今日はなぜこのヤスリがこのタイヤを削るのにね、これタイヤ削るんですけど、タイヤを削るんです。そう、タイヤを削るんですよ。もうミニ四駆やってる人はもうそういうところまで考えてますから、すごいでしょ、すごい世界なんですよミニ四駆なんで今日はちょっとそのタイヤをね削るということをやってみたいと思います。っていう動画なんですよ。実はプラモデルに行くと思ったでしょ。これで一つ一個作ってみたって行くと思ったでしょ。タイヤですからではお楽しみに。はい、じゃあね、早速タイヤの加工をしてみたいと思うんですけども、とっくんこれどう思います？このどこ？なんか想像以上にすごい出てきました、出てきたでしょ、奥からごっそりと。これ実は地球堂にフライス版をやりまして、で工作室の利用料だけで皆さん使っていただけます。子供が使う時だけはちょっと注意がいるよみたいな感じでやらせてもらってるんですけど、そんな感じで地球堂にありますのでね、ぜひタイヤ加工しに地球堂来てもらえたらと思います。
番線これぐらいにして、これがまずタイヤなんですけど、これ振動でここでねこうやってぐるーって回してそこにヤスリ当てるわけなんで、タイヤがずれちゃうので、これがセメダインでスーパー X ゴールドで止めてます、しっかりタイヤ固定してやってくださいって感じです。であとはこれもうちで扱いがあるんですけど、シグワークスさんの六角シャフトビット、今回これを使っていきます。ここの径が、2ミリでしっかりこうグッと押さえるんだけど、シャフトでやってしまうとスポスポ抜けちゃうのね、なのでこういうリューターとかに使う用のビットと、これもお店で売ってますので、これを買ってもらって、でこうやってタイヤにつけてやっていくという感じです。でこのセッティングしてる間にこのヤスリが、その誉れヤスリがなぜそんなにいいのかっていう話をちょっとさせてもらうと、過去にもこんなヤスリすごいいいですよとかって評判になって売れたりするのって結構あったんだけど、やっぱり共通してるのが、やっぱここはもうめちゃくちゃ綺麗に平らになってる、面が。これはまず絶対条件だったのね。でちょっと前はなんかダイヤモンドヤスリでちょっと有名になったヤスリを知っているんだけども、削ってる間にそのタイヤをこう、タイヤってゴムじゃない、だからそれがこう目に詰まっていって、でそれでなんかそれがなんかそのゴムなのでなんかその取れにくかったりとか、そういったのでなんか長く使っていくとどんどんダメになっちゃうっていうことがあったのね。ただこの誉れヤスリは本当にその目詰まりしないので、使うたんびにちゃんと削っていけば全然目詰まりしないので、もう長く使っていけるじゃん、すごいじゃんっていう。でまたこのフライス板とも相性がめちゃくちゃ良くて、他のヤスリだとこうやって挟んでこういうような使い方ができないの。なるほどなるほど。取っ手があったりとかすると、だけどこれってこの長さでも全部ヤスリじゃない。そうですね。だからこういうボール板とかフライス板にこうセッティングするだけでもうできちゃうと。だからすごい形状がぴったりなんだよ、タイヤに対して。幅もいいしね、っていういろんなメリットがあって、この誉れヤスリがミニ四駆のタイヤ削るのに今めちゃくちゃ注目されていると、いうことなんですよ。そこはホビーショー行った時に峰島さんもそれは知っとられなくて、そんな売り方してるんですかみたいな。そうなんですか。だから盛り上がったね、会話が。メーカーさんも気づいてなかった。そうだからやっぱお客さんってそういう一つの工具に対していろんな魅力を発見してくれるので、面白いですよね。でこんな感じでセッティングして、でやっぱりここを傷めたくないので、何でもいいです、こういう紙かなんかで挟んであげるといいかなと思います。で振動するのでこう長めに取るんじゃなくて、ちょっと真ん中よりちょっと短めぐらいがいいかなと思います。別にこの左右に動かしたりはしないので、これぐらい出てればいいかなと。ダイヤモンドヤスリとかと違って、こういった目の方向が決まってるヤスリっていうのは一定方向じゃないとヤスれません。そうなんですか。なのでこのリューターフライス板のこの回転に対してはここのヤスリの目合わせなきゃいけないので、目がある方を上にしてつけてください。これ反対側はほらツルツルなんで。なるほどなるほど。だから目がある方を上にしてつけると、自然にその方向と削れる刃の方向が合うのでいいですよと。まずは本当にちょうどぴったりぐらいの感覚ね、こうやってね、ちょうどぴったり当たってるぐらいの感覚を目指して、で一回上に上げます。でここはあんまりヤスリとは関係ないんだけど、ここのメモリに対して何ミリ動かすかちゃんとちょっとずつちょっとずつ、ここからはちょっとヤスリの説明じゃなくて削る説明になるんですけど、一気にその目標のその径まで削るんじゃなくって、本当にちょっとずつちょっとずつ削った方がいいです。で、うちのお客さんで0コマ何ミリのすごく細かい作業を仕事として部品作る方がいるんですけど、そのリューターとかってなんかすごい高音が出ると両方に負荷かかってあんま良くないそうなんで、高音が出ない程度でちょっとずつちょっとずつ削ると、一気にガーっていっちゃダメですよっていうのは一つ最初に注意しておきます。そうしないと壊れちゃうんで。では早速やっていきたいと思います。でスピードはまあまあ早めにして、今当たったね、ちょっとずつちょっと行っては戻って、ちょっとは行って戻って。
マジか。ちょっとやりすぎた、失敗したこんなになっちゃいました。失敗したすごいね、かっこつかないね。見てくださいよ、これほら目詰まりしてない。あ、本当だ。すごいでしょ。でもこれでいいんじゃないこれ別にタイヤの作り方を改善する動画じゃないんですほらタイヤは失敗してもヤスリは全然無傷。ほら目詰まりしてないですね。目詰まりしてないでしょ。ほら全くしてない。全くしてないでしょ、うん、これがこのヤスリの人気の秘密嘘、今まで失敗したことなかったよ俺。ほらでもほらタイヤこうやって溶けてるでしょ、熱で。溶けてます、ね、でこれがその普通のヤスリだとこいつらがいちいちその溶けたのがこう入り込んじゃって、はいはいはい、ほんでもう全然取れなくなって、なるほどなるほど、で取るのにもなんかだいぶ引っかいたりとかしなきゃいけないんだけど、ほらもうこのヤスリの魅力はこれで十分伝わったような気がするんだけど、まあね失敗したねこれ成功動画いるかな、大丈夫かなはい、ちょっと考えようと。テイク2もう今日顔映ってなくてマジで良かったと思うわ本当に。俺もうすごい顔しとったよ今、マジかって顔してる。タイヤがね接着できてなくてねこれダメだトック、ちょっと待ってよこれダメだ。はい、じゃあテイク3いきます泣いてないからトック僕泣いてないからもう大丈夫ですか。他のお客さんみんな成功してるんだけどな、僕だけ失敗してるなおかしいな本当に。全然よ全然特訓ほら、みんな成功してますからねこれ皆さんこれで難しいことやってるんだじゃないですからね僕はただ難しく見せてるだけですから本当に。でちょっと作戦考えよう、まあ、しっかり固定する、で速度は速い方がいいって言ったけどなんかもうむっちゃ溶けてるもんね。ちょっと速度落としてみようか、速度3ぐらいでねちょっと遅めにちょっとチャレンジしたいと思いますで 0.5 削るっていうのが削りすぎなのかもしれない。もうちょっとゆっくりちっちゃくね、削っていこう。なのでお願いしますね。動画の趣旨が変わり始めてますよそう成功するまでやってたみたいな、このヤスリの耐久テストがするみたいなまあでも本当に目詰まりしてないんだよね。このヤスリの凄さはただただ分かる、このヤスリの凄さはもう伝わりました。ただ俺の不器用さ加減がおかしいなみたいな。同じぐらい伝わる。そう同じぐらい伝わってるよねおかしいわなんかね機械に振り回されてるわ本当じゃあ行きますよトック。行きましょう。俺無駄話ちょっと減らしていくからねこの流れで。もう大丈夫ですよ。あ、来たいいよ。お今高温がやったね。これが負荷がかかってる証拠ですよ。だからあんまりちょっと今のでもちょっと近づけすぎたかもしれないんだけど、特訓これは多分うまくいってるよ。これはやったぜやったぜやったぜ、うまくいってるよ。0.3刻みがいいわ。0.3刻みが 0.3 刻みで結構ギリギリでした。ギリギリだったね今高温なったもんね0.2 とか 0.25 とか、本当だそれだ。いやでもできてるできてる。お客さんのでよく見るやつになってるこれむっちゃ綺麗にできてるじゃんこれ。これ見本はねほら、これちょっと真ん中にバリがあってちょっとね突起になってますね。これがまあ普通のタイヤとか。そうだから真っ平らじゃないんだよ。なんかほら、ここにちょっと段が高かったりするの、でこれがほらティリリティリおおめっちゃ綺麗でしょ。確かにフラットになってますね。なってるでしょね。
めっちゃ綺麗で、ここのちょっとその細かいところはまた端出してる間に取れたりとか、まあ、パーツクリーナーできれいにしたりするんだけどね、このちょっと溶けた感じはね、これ取れますんで、でこの汚れが取れたら全然ほら、まあ、この感じを求めてミニ四駆やってる人はそのヤスリを買うわけですね。そうなんですよ。そして肝心のこのヤスリですよ。こうやって汚れがついてるけども、ほらおお、全然取れてそうですね、綺麗に取れてますね。るでしょ。これが人気の秘密なんですよ。なるほどなるほど。ね、全然違います違いますね。ね、かっこいい。いやー、安堵ですよ。僕の言葉、今の心境、ただただ安堵ですよ。いやー、よかったよかった。はいはい、というわけでですね、今回この峰島さんの、この誉れというヤスリを使って今日は紹介させてもらったんですけども、いやー、すごくいい工具ですので見てもらって分かったように、いや、すごい、そのヤスリの凄さはなんか伝わってんじゃないですか。伝わったでしょ。これはもうミニ四駆の対応をされる方はもうこのヤスリが多分一番いいですので、でこれが中目、細目と粗目と、まあ3種類あるんですけど、まあ、そこはもう好みで、まあ、僕は中目でいいかなと思ってるんですけど、まあ、細目でやられるという方も聞いておりますし、まあ、本当に使ってもらえる長く使ってもらえるんじゃないかなと思ってます、でまた90歳のおばあちゃんが作ってるっていうのはなんかいいじゃないですか。いや、そうですね、ね、大切に使いたくなります。そう、大切に使いたくなる、本当にね。ということで、これはモデラーさんにもね、本当に面倒してはもう抜群ですので、まあいろいろおすすめになってます。で、肝心のお値段ですよ。お値段2800円でございます。ほう、いや、ちょっとこれは高いとは思わないね、僕は。こんだけのパフォーマンスしてくれると。そうですね、まあ一生もんですもん。一生もんです。そうそうそう。なのでこれでモデラーライフをなんていうの、モデラーライフを楽しんでください。語彙力。では今日こんな感じで終わりたいと思います。面白いと思った方は高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。